在しています。1987年、もうすでに29年の歳月が流れました。あの時にたった29歳で命を落とした小尻智弘さん、この尼崎の街を取材して歩いた朝日新聞の記者でした。小尻さんはこの尼崎の街を取材して歩いた記者でした。当時29歳。私たちの何人かは小尻さんに取材を受けたこともあります。小尻さんにお話をしたこともあります。私たちはあの日の小尻さんの1945年12月17日、日本で GHQ の監督のもと衆議院議員選挙法が改正され、婦人参政権が認められました。私の母は80歳です。1945年第二次世界大戦が終わった時、母は9歳でした。戦争のせいで2年間学校で勉強できなかったので、今でもそのことを悔しそうに話します。けれど最近、戦後の楽しい思い出を聞きました。女性の参政権ができた時、小学校の先生が選挙に行きましょうというチラシを子どもたちに渡して、母たち小学生が町の家を一軒一軒訪問し、大人の女性にチラシを配布したという話です。男女平等、選挙、投票という新しい言葉が9歳だった当時の母の頭と心と体に新鮮に飛び込んでいました。私は黙ってスマホをしまい、外を眺め、大きく深呼吸しました。そのやめなさいの声の主は私より少し年配の女性でした。やめなさいと他人に言う、また社会や国や行政に対して言う、それは言論の自由が保障されている私たちには当然のことだと思います。あれは社会性のある態度なんや、先生。あの人は私に言うことによってこの現実の社会に働きかけはったんや、そう私思いました。おばちゃんが普通にやめなさいと私に言ってくれたから、私は今の社会の中でもやめなさいと本当に言わないといけないことがたくさんあることを、やっぱり私も誰かに言おうと決心しました。朝日新聞に移って25年間、記者をやってきました。で去年、朝日新聞を辞めて、フリーになり、自分でアイデアニュースという、会社を作って、そこでニュース配信を始めました。私が、アイデアニュースを作ってから、1年が経ちましたが、この1年間で最もアクセスが多かった記事は、創価学会と公明党の関係の記事です。ここにその時の写真がありますが、公明党の議員よ、人間革命読み直せ、こういうポスターを、こういうビラを掲げた、デモをしている人たちがいました。この人たちに話を聞いたら、創価学会員だという話でした。で創価学会の人がなぜ公明党に反対するのか、それを聞きました。彼らに言わせると、創価学会というのは平和を考えてきた団体だと。それがなぜ公明党はこのように戦争法案に反対するのか、私たちはおかしいと思っている。だから私たちは創価学会員だけれども声を上げるというふうに言っておられました。その創価学会の人たちの声を聞いて記事にしたのが去年の7月21日です。この記事はとても大きな反響がありました。創価学会、こうした記事を書いていれば見放されます。みんな同列です。記者クラブに属している人たちが一番恐れるのは特落ちという言葉です。特落ちをすると怖いからみんな横並びになってるんです。いいじゃないですか、特落ち。特落ち歓迎、特落ち上等。特落ちをどんどん出せばいいんです。そして新しいそのメディアにしかない記事を書く。それの方が絶対メディアは私は生き残れると思います。もう新聞やテレビの時代ではありません。インターネットの時代です。そしてスマホの時代になっています。スマホでみんながニュースを読むようになった時、その時にどれだけみんなが本当に読みたい記事を書けるのか、それが記者一人一人に問われています。そして記者は記者クラブから外に出て、街に出て取材をすべきです。私はそう思います。
私の思いだけでした。よろしくお願いします。次はみどりさんです。こんにちは。小尻智弘記者に学生時代にも取材をしていたことがありました松坂みどりと言います。今日読ませていただくのはチェルノブイリと福島と熊本をつなぐ言葉です。チェルノブイリの原発事故から30年が経ちました。そして福島のあの事故から5年が経ちました。チェルノブイリの声に耳を傾けること、福島の声に耳を傾けること、その悲しみを受け取り物語を語り続けたいと熊本である人たちがイベントを企画しました。そして熊本で地震が起きました。熊本でまだたくさんの人たちがでもすぐ戻るよ。夫はいつまでたっても帰ってこない。シャツ1枚のまま出勤したんです。警告はなかった。普通の火事だと呼び出されました。夫が病院にいると教えられました。全身がむくみ腫れ上がっていた。目はほとんどなかった。隣に座っちゃダメだよ。椅子を持っておいで。へっちゃれよ。夫を朝日新聞の記者だった。だから殺されていくということは決してないんだということを私たちは心に刻んでおきたいと思います。そして今テロがない代わりに私たちの国の政府は私たち国民に対してさまざまな圧力を加えようとしている、加えてきている。その一つが2年前の特定秘密保護法だったと思います。特定秘密保護法、国には秘密があるんだからそれを盗もうとしたりしようとしたら罰するぞ、逮捕するぞ、簡単に言うとそういう法律です。私は議会でこの特定秘密保護法、国の問題ですけれども国に意見書を出そうということで尼崎市議会で演説をしました。これはレナーの方がこのように言われてもいいような小学1年生の方は現実をそれほど理解していないかもしれないけれど、現実は違うということを理解していたと思います。しかし先生は現実の世の中のことをきちんと教えようという認識をこの時持っておられたのだと思います。そのことによって私は劇的なこととは何かと漠然と考えるようになって、今の言葉で言えば抽象的なこととリアルな現実がどのようにクロスするのかということをなんとなく私はその素朴なこんな大きなリンゴがありますということとこんな大きなリンゴがありますか、あります、やってみましょうというような感じなのか、そうですね、もう少し現実を見てみましょうという感じなのか、演劇はいくらでもその大きさは作れるような分野で、小説は本当だ、小説もこれらは22ヶ月の過去と感じる方角から紙の硬質インクを連ね、全て私と明滅し、みんなが同時に感じるもの、ここまで保ち続けられた明暗交代の一鎖ずつ、その通りの新潮スケッチです。虚無ならば虚無自身がこの通りで、ある程度までみんなと共通でもありましょう。全てが私の中のみんなであるように、みんなの各々の中の全てですから。けれどもこれら新世代適正の巨大に明るい時間の集積の中で正しく映されたはずのこれらの言葉がわずかこの一点にも等しい明暗のうちに、あるいは修羅の10億年、早くもその組み立てや質を変じ、しかも私も印刷者もそれを変わらないとして感じることは傾向としてはあり得ます。違った地質学が流用され、相当した証拠もまた次々過去から変質し、みんなは2000年ぐらい前には青空いっぱ
ぱいの無職なクジャクがいたと思い、新進の大学生たちは危険の一番の上層、きらびやかな氷窒素のあたりから素敵な化石を発掘したり、あるいは白亜紀砂岩の層面から透明な人類の巨大な足跡を発見するかもしれません。すべてこれらの命題は心象や時間、それ自身の性質として第4次延長の中で主張されます。宮沢賢治作「春と修羅」より、この5月3日、憲法記念日に殺されてしまった朝日新聞阪神支局の会記者小尻智弘記者を追悼して、毎年この日にはこのような検討を行っています。そして非戦を選ぶ演劇史の会の呼びかけに応えて、今年2016年の5月3日から5月19日まで全国同時多発的に行われるティーフリーディングにも参加します。それで先ほども私たち青空表現のメンバー一人一人が大切だと思う言葉を持ち寄り、そして最後にはみんなの大好きな宮沢賢治の詩を読ませていただきました。ご通行中の皆さん、こちらは青空表現室と申します。もう少しお時間がありましたら、まだ献花をしていないそういう方がいらっしゃいましたら、どうぞ小尻智弘記者の遺影にお花を捧げていただきたいと思います。私たちは青空表現室と申します。今年も憲法記念日5月3日に小尻智弘記者が取材をして歩いた後、尼崎に集うことができて大変嬉しく思います。呼びかけに応えてたくさんの人たちがたった29歳で時を止めた小尻智弘記者の遺影に献花をしてくださいました。どうもありがとうございます。長い間駅前お帰りいたしました。もしまだ献花お済みでない方いらっしゃいましたら、最後に献花をお願いできたらと思います。お花をお出しください。こちらは小尻智弘記者の遺影に献花をお願いしています。青空表現室と申します。小尻智弘記者、起こしました朝日新聞阪神支局襲撃事件、まだ覚えておられるでしょうか。たくさんの方が今日は私たちの呼びかけに応じて献花をしてくださいました。長い間この尼崎駅前で時間をお借りしておりましたが、私たちは青空表現室と申します。憲法記念日には毎年このような形でイベントを行ってきています。